いくよ。じゃーん、バービーちゃんだよ。Thank you.
眷属がまた疲れちゃったらバンピーちゃんが助けるね。だってバンピーちゃんはあんたのご主人様ですから。お散歩ルールその1、眷属いいこと？バンピーちゃんのそばを離れたらダメだからね。バンピーちゃんね、見せたい場所たくさんあるの。だからまた一緒にお散歩しよう。約束だよ、眷属。レスちゃんと眷属は違うけど、同じぐらい大切なの。つまり、バンピーちゃんはどっちも大好きってこと。見て、眷属、チョウチョ。レスちゃんったらもう夢中だね。眷属は楽しい？バンピーちゃんも楽しいよ。眷属がまた疲れちゃったら、バンピーちゃんが助けるね。だってバンピーちゃんはあんたのご主人様ですから。お散歩ルールその1、眷属いいこと？バンピーちゃんのそばを離れたらダメだからね。眷属、バンピーちゃんのとっておきの場所気に入った？3人だけの秘密だからね。ふぅ、いい天気、絶好のお散歩日和かも。ほらほら、眷属も早くこっちおいで。眷属、もう疲れちゃったの？しょうがないな、バンピーちゃんが引っ張ってあげる。ここにも魔物がいるんだね。でも大丈夫だよ、眷属はバンピーちゃんが守ってあげるから。眷属にね、バンピーちゃんの好きな景色を見せてあげたかったんだ。今度は眷属も教えてね。眷属、バンピーちゃんのとっておきの場所気に入った？3人だけの秘密だからね。